雨にも風にも台風にも負けず古着を爆買いする一日。Let's go! はい、ということでブックオフに来ました。皆さん台風の日何してました？見ての通りもうズボンやら上やらも8000円以上のお買い物しました。もう本当に楽しかったです。楽しい。見てこれめっちゃ可愛いトップスキャミーめっちゃもうあった。可愛すぎ。夏だね。夏が来ますよ皆さん。はい、試着もう30着ぐらい来ました。もう早着替えの天才。これねドットのスカート持ってるの買っちゃった。皆さんわかります？私もうカラフル大好きなの。カラフルが大好き。いや買ったね。でも幸せなら alright happy but I'm really hungry。締めの日だから It was a good day。今日も最高だった。Have a nice day。